おちょさんと申します。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。憧れの土屋さんや世界の新井さん、そして D1 の、藤野さんなどとですね、コラボできたらもう本当にめちゃくちゃもう夢のようで嬉しいことなので、もうぜひ、自分の気持ちをちゃんと言えるかちょっとわからないんですけれども、伝えて、コラボできればいいなと思います。ちょっと精一杯もう挙動不審にならないようにしっかり自分の気持ち伝えられるように頑張ります。じゃあお座りください、はい、では自己紹介の方お願いします。はい、YouTube でおちょぴっとチャンネルという名前で、車の整備系の動画を出しております。おちょさんと申します。今日はよろしくお願いします。おちょさんは普段仕事何をやられてるんですか？自動車の整備をしております。あ、じゃあ それがもう清掃なわけ？あ、そうですね。これ仕事着ではないんですけれども、もうつなぎがちょっと居心地がいいので常に着てます。好きなんですか、やっぱその昔から車が？そうですね、昔から好きなんですけれども、資格もちょっとまだ取れてないんで、今年取る準備はしてるんですけれども、じゃあ実務経験という形で車検やってるところで働きながら今経験を積んで今年取るように準備をしております。はい、車の、ね、世界にこう新しいこの若い子たちがこう、ね、出てくれるのってやっぱ嬉しいんじゃないですか？うん、女の子が興味持ってくれることが嬉しいね、車にね。なるほどね、確かに。この YouTube 始めたきっかけってなんですか？あ、はい、ですね、車いじりの成長日記をつけるつもりで始めました。あ、なるほど、はい、本当じゃあ趣味の感じで。はい、そうですね。なので、まあ、今日産のフェアレディ Z の Z33 という車に今乗って、まあ、本当に買ったばかりなんですけれども、まあ、そういったのをこういじりながらですね、成長していく過程をなんかこうどんどん車に詳しくなっていったりとか、そうですね、という過程を見せられたらいいかなと思って、はい、始めました。さあ、そんな、おちょさん、どんな動画撮ってるんでしょうか、見てみましょう。こちらです、どうぞ。じゃーん、綺麗になりました。右と同じで、助手席側もちょっと省略しちゃったんですけど、磨いてみました。うわ、すげえ。自分来たー、トトト、相当力いるでしょ。そうですね、結構力作業です。こんなんできんの？絶対外したら取り付けるの難しそうなの。そうですね、結構固着しちゃってて。これは何ですか？これは新しい車庫帳を今取り付けております。車庫帳？車庫帳。サスペンサー。うわ、すごい、ねじれちゃった。上に上げちゃえばいいのか。後ろは簡単です。こんな感じでグリグリグリとやれば。はい、OK です。ちょっと一回止めていいですか？これちょっと俺らに何やってんのか全然わかんないんです。あれ、タイヤに何をはめてたんですか？青いやつ。青いやつがブレーキパッドっていう部品になるので。あれがないとダメなんですか？そうですね、ブレーキを使うというか、止まるときに、なんでしょう、車が走ってて、こう車のブレーキをかけて止まるときに使う部品なので、ないと大変危険というか。はい、すごく大事なパーツだったらしい。全くわかんないからね。水温計、取り付け、こんな感じでダッシュボードに貼り付けるような形になってます。ダッシュボードなんかこんなになってんだ。そうなんですよ。Z33の水温計の取り付けが終了しました。ありがとうございます。慎重に。ダッシュパーツなんだろう。うわ、なんか出た。ラジエーターの水か。空欄タイヤ抜いてるんですね。抜いてる。こんなんできんの？大変でした、めちゃめちゃ。
外れました。ゼーターの方ですね。取り付けが終わりました。こんな感じです。やばい、変なところで止まっちゃった。これはオイル。そうですね、デフオイルというエンジンまたはまた別のオイルなんですが、それをこれ、ね、洗ってんすか。新しいオイルを注入してます。はい、落ちちゃった。なんかかけた。綺麗にしてるの。綺麗にしてるのよ。あ、グラグラじゃん。あ、今これ取り外しをしてるところです。はい、そしたらですね、まあ、どこのご家庭にもあるこのプレス機を使ってですね、プレスをしていきたいと思います。よいしょ。おっと、取れました。これが古いブッシュです。すごいですね、はまっちゃいました。抜けません。やばい。新しいブッシュを取り付けた感じはこんな感じになっております。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。はい、という感じです。すごい、ありがとうございます。ちょっと素人目にはね、いろんな新しい単語が出てきました。いやだけどさ、整備士の免許なくてこれができるってすごいよ。すごいですね。普通は3級整備士持ってたらこんなの当たり前の、はいはいはい、だけど整備士の資格がなくてこれができるってよっぽど好きだよ。ちなみにあのもしコラボできるならばですよ、はいはい、どういうことやってみたいなとか何かあります？はい、今あの Z がまだ買ったばっかりの状態、うん、簡単に言うと直すべきところがたくさんあって、うん、でそこを直してあの安全に乗れる状態まで持っていってから、うん、サーキットとかドリフトの競技をやるっていうふうにちょっと考えてはいるんですけれども、まあ、その時にちょっと私がまだサーキットやドリフトやったことがないので、うんうん、あのレジェンドの方々たちとあのぜひコラボの方させていただいて、はい、そうですね、ご指導いただきたいなと思っております。ここまで好きだけどまだやったことはない。そうなんです。はい、はい、さあこれは皆さん決まりましたかね。じゃあ判定の方お願いします。せーの、ドン。もう僕はもうこの彼女のやっぱ車愛もよくあの感じたし、シンプルに整備してもらいたいなって気持ち。ぜひやります、やります、やらせてください。その間僕は僕の方で回しておきます。あ、やりました。でもオイル交換でもタイヤ交換でも何でもやります。 ありがとうございます、はい、ぜひよろしくお願いします。さあそして、聞いていきましょうか。土屋さん、いやもう整備士の免許もないのにここまでできる、うん、この意欲がすごい、本物、情熱が。なるほど。そして新井さん、土屋さんが言ってみたら本当にね、女性でこれができるすごいんですよ、うん、私なんかやってても重たくてこれ上がらないなっていうものもあるのに、うん、はい、男性でもあの細い手でやってるんだから、うん、すごいですよね。さあ藤野さんいかがですか。はい、ぜひ自分の車も整備してもらおうかなと。いや一緒ないですか。ドリフト教えないですか。ですね、で、あのその後にドリフトも教える。、はい、おまけみたいになってるんですね。じゃあよろしいですか、こちらですね。ここまで振ったらサーキットでのおちょさんを見てみたいということなんで、ここまで愛されて、そしてこのお三方とコラボできて、今度サーキットでどういうテクニック見せてくれるのかなと、はい、楽しみにしてます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。もうめっちゃ嬉しいです。もうこれを今どう表現したらいいのかわからないです。まさかあのドリキンさんと世界の新井さんと、それからあの初めて私が D1 見に行った時にあの活躍された藤野さんと、しかもそれプラス加納さんですよ。もうラーメンつけ麺僕イケメンの加納さんとコラボできるなんて、もう全然思ってなくて、もう私今土屋さんと今日喋れるだけでもいいかなと思ったので、もうすっごい嬉しいです。